米国の F-35 が胴体着陸を成功させたらしいぜ。ええー、あの警告が F-35 の胴体着陸に成功、やるじゃない。ああ、無事着陸トラブルが発生したようで、盛大に大恥をかく事態になっているんだ。それのどの辺が成功してるんだよ。ということで今回は韓国が F-35 を胴体着陸させた結果、盛大に大恥をかくことに、やはり操縦ミスだった、お送りするぜ。お願いね。それでは皆さん最後までゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、警告の F-35A 戦闘機が胴体着陸してしまい、話題になっているんだ。ふむふむ。そんな F-35 ライトニング2は、アメリカ空軍の単発探査のステルス多用途戦闘機なんだな。今話題のやつよね。ああ。アメリカ合衆国の航空機メーカー、ロッキード・マーティンを中心とする複数の企業によって開発されている機体なんだぜ。一体どんな機体なの？ F-35 シリーズはステルス戦闘機で、コンピュータによる情報統合、ヘルメットディスプレイによる全周囲視界を搭載したすごいやつなんだ。すごいやつなのね。しかも、最初から多用途戦闘機として開発されたため、対地攻撃能力や電子装備のレベルは、あの最強戦闘機を超えるんだぜ。あの最強戦闘機？もちろん、F-22 だな。また、ほぼ同一の機体構造を有する通常離着陸機型、垂直短距離離着陸機型、艦載機型の3タイプがあるんだぜ。3タイプもあるとか、アメリカすげえな驚き。そんな統合打撃戦闘機計画に基づいて開発された、第5世代ジェット戦闘機に分類されるステルス機、F-35 だが、その前身は概念実証機の X-35 なんだ。それって、F-35 の子供みたいな機体？いや、どっちかというとお父さんかお母さんだな。そして、2000年に初飛行を行い、共作機となった X-32 との比較の結果、X-35 が JSF に選定されたというわけだ。ほほう。その後、F-35 は2006年に初飛行し、アメリカ空軍への納入は2011年5月に始まったんだな。初期作戦能力獲得は2015年7月、アメリカ海兵隊の F-35B が獲得しているんだぜ。その頃から6、7年も経ってるのか。さらに、2015年内には1年間で45機としていた量産目標を達成していて、2018年4月には SDD、システム開発実証飛行試験にも合格しているんだぜ。まさに超優秀な戦闘機なのね。だが今回、その F-35A 戦闘機が胴体着陸をしてしまったわけだ。まさか、とんでもない欠陥でもあったんじゃ？どうやらそこには、警告軍のポンコツすぎる理由があったんだぜ。一体何が？さて、警告空軍が事故を起こした戦闘機の調査をした結果、なんと、穴から漏れた燃料に火がついて事故が起きたということが分かったんだ。どういうことだってばよ？どうやら、事故を起こした戦闘機の残骸を調べた結果、右側エンジンに燃料を供給する燃料導管に髪の毛の太さの穴が3つもあったんだな。随分小さい穴だけど。しかし、そこから燃料が漏れていたことわけで、あわや胴体着陸の事態になりかねなかったんだ。いや、すでに胴体着陸の事態になってますけど。まあ、空軍関係者の話によると、燃料が漏れ、戦闘機の離陸から約54秒後にエンジン火災警告灯が点灯したそうなんだな。ふむふむ。当時、燃料は水平尾翼を作動させるケーブル付近まで漏れたそうなんだ。ええ、それは怖いわね。また、エンジン火災の影響で戦闘機の上昇と下降を制御する水平尾翼を作動させるケーブルも損傷してしまったんだな。でも、飛ぶ前に穴が開いてないかとかチェックしなかったの？これが、警告空軍は事故戦闘機の燃料導管を4年前に交換しているらしいんだ。そして、マニュアル上、燃料導管の整備と交換期間は飛行600時間なんだが、事故機は58時間しか飛行していないため、この4年間整備が行われなかったんだぜ。それならしょうがないか納得。納得してんじゃねよ。だが、空軍の今回の事故調査では、墜落当時、民間人の被害を最小限にとどめようとした。パイロットのコシム・ジュンミン少佐の努力がなくなったことが発表されているんだ。これは笑えないわ。当時、シム少佐は非常脱出のためにエジェクションを2回叫んだ後、正面に民家地域を発見したんだな。そして、これを回避するため非常脱出を諦め、亡くなったんだぜ。最後まで努力したパイロットには頭が下がる思いね。ああ。民間人に犠牲を出さないように必死に操縦していたシム少佐は、まさにパイロットの鏡だな。さて、空軍は水山基地に非常着陸した F-35A 事故に関しても、調査の結果、ヒューマンエラーではないと発表しているんだぜ。ヒューマンエラーじゃないなら、何が原因なのよ？どうやら、重さ10キロのワシとの空中衝突が原因らしいんだ。鳥さん？ああ。
空軍関係者は調査の結果、鳥との衝突で損傷した以外は、航空機の欠陥や操縦士のミスは見つからなかったらしいからな。鳥さんってそんな強いの？強いというか、戦闘機以外にも民間機なんかでも、飛行中に鳥と衝突してエンジンが損傷することはよくあるんだぜ。これが噂のバードストライクってやつか。そんな警告軍は、世界でも有数のエリート集団なんだ。エリート集団？なんと、警告の成人男性には、必ず、一定期間軍隊に所属する兵役義務があるんだな。そういえば、日本でも韓流スターの入隊なんかが話題よね。確かに聞いたことあるわね。そもそも、1953年に朝鮮戦争が休戦したんだが、当時は陸海空軍ともに含む期間は36ヶ月もあったんだな。3年間も。その後、時代の流れとともに期間は短くなり、2020年からは陸軍と海兵隊が18ヶ月、海軍が20ヶ月、空軍が22ヶ月になっているんだぜ。今でも十分長いけどね。さて、警告の徴兵制度では、毎朝の起床時間は午前6時、起きて10分間で軍服と軍靴を身につけ、寝床を整えた上で練兵場に集合するんだ。6時だよ、全員集合。そして、掃除や朝食を済ませると、それぞれの部隊で演習や業務に従事するわけだぜ。おまけに、入隊して約6ヶ月は二等兵で、この時期に命令が飛んだらとにかく何も考えずに命令を聞かないと。聞かないと？教官の愛の鞭を受けることになるんだぜ。愛の鞭ビンタ。その後、午後6時になると帰営し、掃除や洗濯作業をし、さらに先輩の軍服まで洗い、軍靴を磨くんだな。先輩さ、自分でやれよ。おまけに、帰営が遅れれば、それが残業などの正当な理由があろうとブチギレパワハラパラダイスなんだぜ。この時代にパワハラとかさ。そして多くの徴兵が嫌だと感じる内務班というのがあるんだな。なんそれ？これは、集団生活のことで、徴兵を経験した警告人のインタビューでは、軍生活で一番嫌だったのが内務班での共同生活だと語る人も少なくないんだぜ。一体何が起きてるの？まあ、内務班とは、同じ部屋で共同生活を送る単位を指し、だいたい15人くらいで仲良く暮らすんだ。ふむふむ。徴兵されて軍隊生活を送る場合、二等兵から一等兵になり、上等兵を経て、最後に兵長になることができるんだな。おお、兵長。この兵長は内務班の中でのキングであり、皆が兵長様と呼び、兵長は皆の名前を呼び捨てにすることができるんだぜ。女王様とお呼び、的な？ちょっと違うが、内務班に兵長が2、3人という構成になると、兵長の権威が十分行き届き、さらにパワハラはひどくなるんだ。これはひどい。逆に兵長がたった一人だと、集団で反抗されたり無視されたりするから、要注意らしいがな。これが警告軍のやり方か。だが、1988年のソウル夏季五輪前からは、軍の文化を改善する動きが始まったんだ。おお、やるじゃん。そのため、暴力行為は目に見えて減り、代わりにしごきが増えていったんだな。しごきという名の暴力だろ。まあ、上官の気に触ることをやってしまった場合、大体命じられるのが腕立て伏せなんだ。これには色々なバージョンがあって、腕の代わりに頭で支えるものや、両手の指を組んだ後、手の甲を下にして床につけるやつなど様々なんだな。これで最強の兵士になれる白目。そんな中でも、一番きついのが手榴弾なんだぜ。手榴弾？ああ。これは、机の上から床に飛び降りたり、逆に飛び乗ったりすることを延々と続けるものなんだな。きつすぎでしょ。それに加え、内務班内ではセクハラ行為までが横行しだすんだ。セクハラ行為、ふっざけんな。なんと、添い寝を強要されたり、G 行為を手伝わせられたり、暴行されたりする事件まで起きていたんだぜ。これが警告。上官に訴えれば、当然のごとく復讐されるんだな。最低ですね。心配した職業軍人たちが巡回していたというが、セクハラは減らなかったらしいんだぜ。人間の根源的な欲求だしね。こういった陰湿ないじめのようなものに比べれば、兵士としての訓練や警戒任務の方が全然マシなんだ。むしろ、任務に行っている時は天国だわ。しかし、国を守るということで、過酷な訓練や任務もあるんだな。そりゃそうでしょ。そんな新兵訓練で有名なものに、催涙ガスを使ったガスマスク着脱訓練というものがあるんだ。ガスマスク着脱訓練？ああ。これは、生物化学兵器から身を守るため、極限状況の中でも余裕でマスクをきちんと着脱できるかを訓練するものなんだぜ。警告軍にしてはまともな訓練だわ。そう思うだろ？だが、20畳くらいの部屋に、新兵10、15人が教官と共にマスクをつけた状態で入るんだな。そして、密室状態にした後、教官が催涙ガスを焚くわけだ。は、
バルサンか何かじゃないのよ。そもそも、このバルサン状態の中、教官がマスクを外せと言い出すんだぜ。え？何言ってんだこいつ。ドン引き。もちろん、外した瞬間、喉やめ、鼻腔はもちろん、肌全体にガスが行き渡り、とんでもない痛みを食らうんだ。ちょ、何してくれちゃってんのよ。しかも、反射的にガスを吸わないよう息を止める新兵たちに、上官はマスクをしたままブチギレするんだぜ。いやいや、上官もマスク外せよ。さらに、起立、座れ、軍歌を歌え、など、兵士たちに命令するんだな。嘘でしょ。当然、新兵たちは上官に逆らうことが許されないから、涙や鼻水、よだれまみれになりながら、一生懸命命令を遵守するんだぜ。これはいい訓練。じゃねえよ。時間は1分ほどの訓練なんだが、最後に上官がマスクを再び装着するように命じるまで、悪夢にような時間を過ごすんだな。ここまで来るとさすがとしか言いようがないわ。さて、警告軍のヤバさは、海軍組織内でも健在なんだ。ふむふむ。そもそも、朝鮮戦争以降にアメリカ海軍より寄贈された中古軍艦を中心に戦力を構築したのが警告海軍なわけだぜ。そして、ベトナム戦争においてはベックと呼ばれる輸送部隊と海兵隊を北ベトナムに派遣しているんだな。まだ、警告がまともだった頃ね。1970年代以降は、1949年4月に設立された海兵隊を九州合併し、パクチョンヒ大統領が打ち出したクリア計画を推し進めてきたわけだ。クリア計画？ああ。これは、国産のウルサン級フリゲート、ボハン級コルベットをはじめとする艦船の増強と、近代化を進める計画だな。なるほど。また、1990年代以降は、軍近代化政策により、P3 哨戒機などを配備してきたんだぜ。その後、2001年には当時のキム・デジュン大統領により戦略機動艦隊を構築するための計画が発表された。小さい海しかないのに、なんでそんなに頑張ってるのよ。もちろん、日本に対抗するためだぜ。まあ、キム・デジュン大統領の計画に基づいて、近年警告は、急速に造船技術を発展させているわけだ。ほほう。これにより、高解度対応旧駆逐艦、警告初の艦隊防空艦であるチュンムゴンイスン新旧駆逐艦、イージスシステムを搭載したセジョンデワン旧駆逐艦なんかが配備されたんだな。他にも、ウェルドックと飛行艦班を有するドクト級揚陸艦などが建造されていて、警告の軍事拡大が止まらないんだぜ。これは日本もうかうかしてられないわ。現在では、ユン大統領が親日政策を推し進めているんだな。だが、警告軍の兵器開発は止まらず、日本に対しても挑発行動を繰り返しているんだぜ。誰が政治家になっても、同じなんだわ。そんな警告が、これから日本と手を取り合って軍事拡大していけるのか？目が離せないぜ。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。